皆さんこんにちは。動画をご覧いただきありがとうございます。ケンジです。こんにちは、みさきです。今日もよろしくお願いします。さて、みさきちゃん、突然だけど、卓球のラケットを買うとき、カタログの打球感ハードとか打球感ソフト、攻撃用、守備用みたいな説明を見て、もっと具体的な物理数値で書いてくれたらいいのにって思ったことない？あります。めちゃくちゃあります。例えばテニスやバドミントン、あるいは他のスポーツギアだと、ヤング率とかフレームの硬さ、重量の許容誤差なんかが数値できっちり示されていたりするじゃないですか。でも卓球ってメーカーのカタログを見ても打球感ミットとかしなやかで弾むみたいな、なんだかフィーリングっぽい定性的な言葉、ナラティブがすごく多いですよね。そうだよね。それだけじゃなくて、同じ種類のラケットを買ったはずなのに、お店で電子天秤で測ったら、カタログ表記の平均 85g より 5g も重い 90g だったとか、板厚がカタログ値の 5.8mm より微妙に厚い気がするなんて経験をした人も多いと思うんだ。はい、卓球経験者の間では個体差って当たり前のように話されますけど、よく考えたらこれって現代の高度な工業製品としてどうなのって疑問が湧いてきますよね。なぜメーカーは物理的な数値をしっかり開示しないのか、そしてなぜこんなにも重量や厚みのばらつき、つまり基準値からの逸脱が起きるのか。まさにそこなんだよ。実は今回この卓球ラケットのスペック曖昧性と重量厚さの基準値逸脱が製造・販売・打球性能にどんな影響を与えているのかを徹底的に調査した専門レポートをベースに深掘り解説をしていくんだ。おー、メーカーやベテランプレイヤーも普段はあまり教えてくれない卓球用具の真相に迫る調査ですね。その通り。今回はこのテーマについて全体の全貌がわかる要約から入って、ルールや材料の物理学、人間の感覚構造、技術のブラックボックス化、プロ用具と市販品の乖離、衝突の力学、曲げ合成の三乗法則、購入者目線での具体的な実践影響、さらには実際のショップの取り組みやメーカーのマーケティング戦略に至るまで徹底的に深掘りして解説していくよ。ワクワクしてきました。ケンジさん、まずはこのレポート全体でどんな発見があったのか、全体像を教えてもらえますか？了解。この調査レポートが突き止めた主要な発見は大きく分けて4つの軸に集約されるんだ。4つの軸ですね。まず一つ目の軸は、メーカーがスペックを曖昧にする構造的理由だ。これは単なるメーカーの怠慢ではなくて、国際卓球連盟 ITTF の 85% 天然木ルールという物理的制約や、人間の打球感が物理数値と比例しない非線形性、さらには高価な接着技術の特許防衛、そしてトッププロが使う特注品と市販量産品の乖離を隠すための商業的戦略が複雑に絡み合っているということ。なるほど。天然木材を使わなきゃいけないというルールの壁と、プロと一般の道具の違いを隠す意図があるんですね。2つ目の軸は、個体差が及ぼす物理力学的な影響と購入者への直接的な体験変化。重量の個体差は運動量保存速や慣性モーメントを変化させて打球の初速や操作性に直結する。さらに恐ろしいのは板厚の偏差で、板の曲げ合成は板厚の3乗に比例するんだ。だからわずか 0.1mm の厚み差がラケットのしなりや振動数、減衰比を幾何級数的に変えてしまって、プレイヤーの打球感やコントロール性能に巨大な影響を与えるんだよ。3乗に比例するんですか？ 0.1 ミリでそんなに変わるなんて衝撃的です。そして3つ目の軸が、製造プロセスの限界とほどまり問題。合板を接着する変性エポキシ樹脂の化学特性や、170度から200度で行われる熱プレス成形の温度時間誤差によって、木材の密度や曲げ弾性率 MOE がどうしても不均一になってしまう。もし厳しい交差を設定すると、8割以上が不合格になって、ラケットの値段が5倍から10倍に跳ね上がってしまうんだよ。なるほど。手頃な値段でラケットを買うためには、ある程度の個体差を受け入れざるを得ないという工業的な事情があるわけですね。その通り。そして4つ目の軸が、販売・マーケティングにおける強制モデルと心理戦略。この物理的個体差という欠点を、卓球家840や国際卓球といった専門ショップは、実測重量高度指定販売という高付加価値サービスに変換して、プロショップとしての存在感を示している。
さらにメーカーにとっても個体差があることでユーザーが自分に合った一本を求めて買い替え続ける、いわゆる用具沼を作り出すサイレントマーケティングとして機能しているんだ。すごすぎる。欠点だと思っていた個体差が業界全体のビジネスモデルやユーザーの購入行動を支える重要な仕組みになっていたなんて。それじゃあこのテーマを一つずつ詳しく解き明かしていきましょう。まずは、なぜ卓球ラケットがこれほど曖昧なスペック表記になっているのか、その根源にある国際ルールから見ていこう。卓球のルールというと ITTF 国際卓球連盟の規則ですね。そう、ITTF の現行規則第 2.4.2 条には非常に重要な規定がある。それはブレードの厚さの少なくとも 85% は天然木でなければならないというルールだ。85% ルールですね。テニスやバドミントンはフルカーボンや金属素材にシフトしたのに、卓球は今でも8割以上が木じゃなきゃいけないんですよね。まさにそこがポイントなんだ。特殊素材、つまりカーボン繊維やガラス繊維を挟み込む場合でも、その接着補強層の厚みはブレード総圧の 7.5% か、または 0.35 ミリのいずれか小さい方を超えてはならないと厳格に制限されています。でもケンジさん、どうしてケンジさんだとスペックが曖昧になっちゃうんですか？木材は生態材料だからだよ。天然木は育った環境、樹齢、産地、さらには丸太のどの部位から切り出されたかによって密度な含水率、繊維方向、違法性が全く異なるんだ。ラケットの芯材によく使われるキリやヒノキは同じ樹脂であっても気管密度に2倍近い開きが生じることがある。1年から3年という長期間の自然乾燥を経てもこの個体差を完全にゼロにすることは不可能なんだよ。なるほど。均質な金属やプラスチックと違って木材そのものが毎回違うから、どれだけ精密に作ろうとしても物理数値が変わっちゃうんですね。その通り。天然木の密度ばらつきについてもう少し掘り下げると、木材内部に含まれる水分、含水率や細胞構造の粗密がそのままラケットの重さや硬さに直結するんだ。丸太の日の当たる南側と胃になる北側でも木の密度の上がり方が違ったりしそうですもんね。まさにそう。職人さんがいくら慎重に木材を選別しても、切り出した板の部位によって重量や弾力性が変わってしまう。だからメーカーがこのラケットのヤング率はナノジガパスカルで重量は 85.0g ですと厳密に公表してしまうと、ユーザーから買ったものが数値と違う、品質不良だというクレームになり、法的商標的な責任を問われかねない。だからカタログには平均重量 85g みたいに平均ってつけたり、数値ではなくソフト、ハードといった抽象的なヒーリング表現で書くしかないんですね。その通り。交渉スペックを曖昧にぼかすことでしか不均質な天然木材を扱うメーカーは品質保証の責任を回避できないという構造になっているんだ。でもケンジさん、そんなに木材が不均質で大変なら、いっそのこと 85% ルールをなくして全部カーボンや樹脂で作れるようにルールを変えちゃえばいいんじゃないですか？実はね、まさにその議論が過去に ITTF の年次総会 AGM などで真剣に行われたことがあるんだよ。本当ですか？木材使用義務を実質的に撤廃して中空構造や圧縮性のない固体材料全般を認めようというルール改定案カンワンが提案されたことがある。推進派の主張は試合会場での精密検査が不可能なこと、貴重な木材資源の環境破壊を防ぐサステナビリティ、均一な素材を使うことによる製造コスト削減というものだった。すごく合理的な提案に見えますけど、どうして実現しなかったんですか？伝統的なラケット職人や労使メーカーから猛烈な反発が起きたんだよ。もし木材の制限をなくして完全人工素材を解禁したら、巨額は開発費を投じることができる大企業が天文学的な性能を持つ特許素材を開発して市場を独占してしまう。資金力のある大手メーカーや高価な用具を買える富裕層のプレイヤーばかりが有利になってしまうわけですね。その通り。さらにラリーが高速化しすぎて競技としての面白さが損なわれる懸念や伝統的な打球感が失われるという反対意見が強く、
結局現行の 85% 天然木ルールが維持されたんだ。だからこそメーカーは現在も不均質な木材を主原料にし続けなければならないというわけなんだよ。なるほど。ルールの背景にそんなドラマがあったんですね。でも、もし仮にメーカーが高度な測定器を使って固有振動数とか減衰比とかの物理データを全部数値化してカタログに載せたとしたらどうなりますか？実はね、物理データを完璧に載せたとしても別の大きな問題が発生するんだ。それが人間の官能評価と物理特性の非線形性だよ。非線形性、難しい言葉が出てきました。簡単に言うと、物理的な数値が2倍になったからといって人間が感じる打球感も2倍になるわけではないということなんだ。例えば、卓球選手が最も重視するコントロール性能や保ち、デュエルタイムという感覚。これらは物理学上の単一の測定単位として存在するわけではないんだよ。玉持ちって物理的な時間じゃないんですか？単なる時間じゃないんだ。ボールが当たった時のブレードのしなり、一時曲げモード、手に伝わる振動の電波速度、手のひらへの摩擦抵抗、さらにはポコンという打球音の周波数バランスなどがプレイヤーの脳内で複雑に統合された高次な感覚、錯覚に近いものなんだよ。さらに言えば TT レボリューションなどの技術解説でも触れられている通り、ブレードとラバーを貼り合わせる接着層の厚みも打球感に巨大な影響を与える。一般に接着層は 0.05 ミリから 0.08 ミリが最適とされていて、これが 0.1 ミリを超えて厚くなると振動の伝達効率が落ちて打球感がぼやけてしまうんだ。たった 0.03 ミリの接着剤の厚みで感覚が変わっちゃうんですね。そう。つまり、どれだけブレード単体の物理数値、固有振動数やたわみ量などをカタログに記載しても、ユーザーが実際にラバーを貼り、ボールを打った時の主観的な官能評価とは比例しないんだ。下手に数値を載せると、数値が高いから素晴らしいラケットだという誤解を招いてしまう。だからメーカーは物理数値ではなく、攻撃用、ソフトな打球感といった定性的な物語、ナラティブに翻訳して説明しているんだね。なるほど。数値化すれば解決するわけじゃないんですね。ところでケンジさん、メーカーが詳細な数値を隠す理由には、技術の秘密を守りたいという狙いもあるんでしょうか？素晴らしい着眼点だね、みさきちゃん。まさにそれが知的財産の保護、技術のブラックボックス化なんだ。やっぱり。卓球ラケットの打球感と反発力の絶妙なバランスは木材の組み合わせ、特殊素材の配置や折り方、プレス工程、そして接着剤の化学組成によって決まる。特に ALC や ZLC といった特殊素材の折り密度や木材の真空熱処理 VPS 技術など、合板を積層する際に使われる変成エポキシ樹脂 CTBN や SiC を配合した特殊接着剤の成分は、各メーカーが巨額の費用をかけて開発した最重要機密なんだ。もし層ごとの正確な厚みや物理数値を公開しちゃったら、海外のコピー商品業者や競合他社に対して精密な設計図を無償でプレゼントするようなものになってしまうよね。だからメーカーはスーパー ZLC とかインナーフォースといった商標の傘に技術の詳細を隠し、ブラックボックス化することで市場の優位性を守っているんだ。うわー、巧妙な防衛策なんですね。でも次の理由も気になります。プロ契約選手の道具と市販品の違いについてレポートに書いてあるって本当ですか？そうなんだ。これがプロ契約選手用具特注品と市販量産品の物質的乖離だよ。私たちがお店で買える〇〇選手モデルと、その選手が実際に使っているラケットって実は違うんですか？結論から言うと全く別物であることが多いんだ。例えばトッププロが使う特注品、高層機製の W968 などはメーカーの熟練職人が厳選した極めて密度の高い均一な高級木材が使われていて、市販品よりも厚く重く非常に硬い特別仕様で作られている。さらに大人の事情として、選手が実際には他社製の慣れ親しんだラケットを使っているのに、スポンサー契約上の理由でグリップの柄、ハンドル掛けを自社製品のものに付け替えて試合に出るハンドルスワップというブランド偽装すら常態化しているんだ。握り手だけすり替えてるんですか？ショックです。
もしメーカーが市販品の板厚や物理特性を厳密に定義公表してしまうと、これらプロ用特注モデルとの決定的なスペック差が白律の下にさらされてしまう。プロと同じ用具が使えるというマーケティングストーリー、憧れの消費が崩壊してしまうんだ。だからスペックを曖昧にしておくことは、ブランド価値と商業的イリュージョンを維持するための必須戦略なんだよ。なるほど。メーカー側の事情が痛いほどよくわかりました。ではここからは実際にラケットの重量や厚みが基準値からずれたとき、打球にどんな物理的な影響が出るのかを教えてください。 OK。まずは重量の個体差から見ていこう。木材の個体差によって同じモデルでもプラスマイナス 5g から最大プラスマイナス 10g もの重量差が出ることがある。たった数グラムですけど、卓球の球は 2.7 グラムしかないからすごい影響がありそうですね。まさにその通り。ボールとの衝突の瞬間は高校の物理で習う運動量保存の法則に従うんだ。公式で書くと、ラケットの質量を M1、ボールの質量を M2、衝突前の速度を V1I、V1I、衝突後の速度を V1F、V2F とすると、M1×V1I プラス M2×V2I イコール M1×V1F プラス M2×V2F という関係が成り立つ。難しそうな式ですけど、ラケットの重さ M1 が大きいほど、ボールに伝わるエネルギーが大きくなるってことですね。正解。交渉 85g に対して 90g 超のような重い個体の場合、同じスイングスピードで触れれば打球の初速と回転量、つまり球威が圧倒的に増す。さらに慣性モーメントが大きいから、相手の強烈なドライブを受けても面がぶれにくく、ブロックがすごく安定するんだ。おー、いいことずくめじゃないですか。ただしデメリットもある。慣性モーメントが大きいということは、切り返し、角加速度が遅くなるということだ。台上でのフリックやチキータ、前陣での速いピッチの切り返しで手首の操作性が低下する。さらに沢球スポーツの解説資料などにもあるように、1年間の使用でプレイヤーの手汗をグリップの木材が吸い込むことで約 5g も重くなるという形似変化のデータもあるんだ。へえ、手汗で 5g も重くなるんですか？じゃあ逆に交渉 85g に対して 80g 未満みたいな軽い個体の場合はどうなるんですか？軽い個体の場合は慣性モーメントが小さくなるから、スイングの加速がすごくスムーズになる。前陣での連打やレシーブの微調整がしやすく、肩や手首への負担も少ないから、長時間のプレーでも疲れにくい。ピッチ重視の選手や力に自信がない選手には良さそうですね。ただ、衝突時の質量 M1 が不足するから、ボールに運動エネルギーが伝わりにくいんだ。中高陣からの引き合いで決定打となるスピードが出ず、相手の強打をブロックするときに衝撃に負けて面がぶれてしまい、コントロールを乱されやすくなるのが大きな弱点だね。重さだけでもこんなに違いがあるんですね。でも、もう一つの要素である板厚の偏差、厚みのズレはどうなんですか？実はね、重量以上に打球性能を激変させるのが板厚なんだ。ここには構造力学の非常に重要な法則が隠されている。冒頭で言っていた3乗に比例するというやつですね。そう、板の曲げ合成 D はヤング率 E、板厚 H、ポアソン比 μ を用いて D イコール E×H の3乗割る 12×(1-μ の2乗という関係式で表されるんだ。うわー、式の中に H の3乗が入っています。そうなんだよ。曲げ合成 D が板厚 H の3乗に比例するということは、製造上のわずか 0.1mm から 0.2mm という微小な厚みの違いが、ラケットのしなり、たわみ特性を幾何級数的に変えてしまうことを意味しているんだ。0.1 ミリのズレが3乗で増幅されるなんて恐ろしいです。具体的に厚い個体と薄い個体ではどう違うんですか？基準値より厚い個体は曲げ合成が跳ね上がってたわみ変形が抑えられる。たわみによるエネルギーロスが減るから反発力、スピードが大幅にアップするんだ。さらに一次固有振動数が高周波側にシフトして振動の減衰比が速くなるから、余計な響きのない高質でクリアな打球感になる。
スマッシュやミート打ちには最高だけど、球持ち時間が短くなるから自分からドライブ回転をかける難易度は上がるよ。じゃあ逆に基準値より薄い個体は？合成が急激に落ちて大きくしなるようになる。ボールを包み込むような長い接触時間、球持ちが生まれるから、強力な摩擦回転をかけやすくなって、綺麗な弧線を描くドライブが打ちやすくなるんだ。ただし固有振動数が低周波側に移行して手元に長い響きが残るし、反発力が下がるから、遠くから飛ばすには自分の筋力で強く振る必要が出てくるんだね。物理的な理論はよくわかりました。でもケンジさん、実際の購入者目線で考えたとき、買ったラケットが基準値より外れていたら、プレー中に具体的にどんな現象や問題が起きるのか、もっとプレイヤーのリアルは体験として教えてほしいです。よし、そこを一番知りたかった人も多いはずだ。購入者目線で重さと厚さがずれていた時に現場で起きる現象を4つのパターンに分けて具体的に解説しよお願いします。まずパターン1、重量が交渉より 5g から 10g 重い個体を引いてしまった場合だ。お店でラバーを貼り終えて、いざコートで振ってみると、あれ？シダラケットより明らかに重くて振り遅れるという現象が起きる。しだした時は完璧だったのに。そう、特に前陣での速いピッチの引き合いや相手のバックハンドへの急なつっつきに対してラケットの頭、ヘッドが下がってしまってネットミスが増える。またチキータやフリックで手首をねじる動作を繰り返すと前腕や手首の腱鞘炎、肩の痛みの原因にもなるんだ。でも一方でカウンタードライブや相手のスマッシュに対するブロックでは手元がびくともしないから相手の球威をそのまま跳ね返せるという快感も味わえる。なるほど。操作性と怪我のリスクはあるけど、当たれば最強の威力が出るんですね。次にパターン2、重量が交渉より 5g から 8g 軽い個体を引いてしまった場合、手に取った瞬間は軽くて振りやすい、振り抜き最高と感動するんだ。ところが実際に相手の重いドライブをブロックしようとすると、衝突の衝撃でラケット面が押されて負けてしまい、ボールがポコンと浮いて打ち込まれてしまう。あっちゃー、自分の打球も相手に軽々と引き返されちゃいそうですね。まさにそこが購入者にとって最大の関心事なんだよ。ちなみにこの厚みと重さの影響が最も極端に出るのが合板ではない日本式ヒノキ単板ラケットなんだ。インプレス出版事業部などの分析記事でも非常に興味深く取り上げられているね。あ、日本ペンの選手が使っている1枚の木から削り出したラケットですね。そう、日の短パンは 10.0 ミリ、コントロール、しなり重視の覇者プビなどから 10.5 ミリ、圧倒的破壊力の覇者 S やダイナムなどというわずか 0.5 ミリの厚み差の中に打球間の黄金比が閉じ込められている。たった 0.5 ミリの中に。さらに驚くべきことに、天然木の正目の密度によっては使用上の厚みが9ミリでありながら重量が 97g という平均値をはるかに超える重厚で光合成な神狩り的個体が存在するんだ。こうした個体は圧倒的な推進力を生み出すため、愛好家の間で神格化されて超高高で取引されることもあるんだよ。その通り、中陣からドライブを打ってもボールの伸び、失速しないエネルギーが足りなくて相手コートで失速してしまうんだ。だから自分の力で無理に強く振ろうとしてフォームが崩れるという悪循環に陥る。へえ、神格化された個体ですか。ロマンがありますね。でもケンジさん、もし買ったラケットが交渉値から外れて重すぎたとか薄すぎた場合、プレイヤーはどうすればいいんですか？泣き寝入りするしかないでしょうか？いやー、諦める必要はないよ。卓球用具の素晴らしいところは、ラケット、ブレード単体ではなく、貼り合わせるラバーの使用や調整部材を組み合わせることで、システム全体として最適化、相殺できる点にあるんだ。ラバーやパーツでカバーするわけですね。その通り。例えばラバー単体の重量もスポンジの厚み、極薄、薄、中、厚、特厚、マックスによって片面あたり 35g から 55g という大きな幅がある。もしブレードが軽すぎた場合はリグニクスヴェロ 9C 特厚約 52g のような重い粘着テンションラバーを貼ったり、幅広の金属製サイドテープ 2g から 4g 増加を貼る。
さらにグリップエンドにバランサー 1g から 5g を装着すれば重心を手元に寄せつつ質量を補えるんだ。逆にブレードが重すぎた場合はどうするんですか？その場合はテナジー 05FX 約 44g のような軽量ソフトラバーを選んだり、スポンジ圧を特圧から圧や中に落とすことで両面で最大 15g 以上も軽量化できる。サイドテープをあえて貼らないことで操作性をキープする調整も有効だね。なるほど。ブレードのズレをラバーやパーツでチューニングすればいいんですね。まさにそれこそが購入者目線で最も実践的なアプローチなんだ。レポートではユーザーが個体差に直面した時の実践ステップとして3つ挙げられている。1つ目は交渉値を盲信せず、電子天秤による実測重量で購入する経路を確保すること。2つ目はブレード単体ではなく、ラバーや部材を含めた完成状態の総重量と重心バランス、システム思考で組み立てること。3つ目は板圧の偏差、合成とシナリオを理解し、厚いブレードには柔らかいラバー、薄いブレードには硬く厚いラバーを合わせて相殺すること。個体差をリスクとして嫌がるんじゃなくて、自分好みにカスタマイズするための余白として楽しむのが賢い買い方なんですね。その通り。では次に視点を変えてメーカーの製造現場で何が起きているのかを見てみよう。なぜ個体差をなくせないのかという工業的な裏側だ。製造の裏側、気になります。現代の合板ラケットは単に木を重ねて接着しているだけじゃない。例えば 15% の CTBN 末端カルボキ式液体ニトリルゴムと 0.1% の SIC 炭化ケースを配合した変性エポキシ接着剤を使うことで衝撃強度を 142.7% も向上させているんだ。RSC アドバンシーズの研究データでもこの配合が耐水性や光合成化に絶大な効果を持つことが示されている。ものすごい高度な化学素材が使われているんですね。ところが、こうした高性能接着剤は加熱硬化させる時の粘度変化や熱収縮にばらつきが出やすい。塗布量が 0.01 ミリ単位でずれるだけで完成後の重量やしなりに影響する。さらに合板をプレス成形する際の温度170度から200度や時間5分から20分のわずかな熱分布ムラによってブレードの曲げ弾性率 MOE は175メガパスカルから440メガパスカルへと激変してしまうんだ。PMC 掲載のパーティクルボード成形研究などでもこのプレスパラメーターが物理特性に与える影響の大きさが裏付けられているよ。温度が少し違うだけで硬さが2倍以上に変わっちゃうんですか？そうなんだよ。ドニック製の商用ブレード密度 0.42g/cm 参上から有岩製ブレード密度 0.67g/cm 参上に至るまで広大な密度分散が存在する。もしメーカーが交渉 85g プラスマイナス 1g 板圧 5.9mm プラスマイナス 0.05mm なんて超厳密な基準を作ったら工場で作ったラケットの8割以上が検品不合格廃棄になってしまうんだ。8割がゴミになっちゃうなんて大赤字ですね。その廃棄コストを回収しようとしたらラケット1本の値段が今の5倍から10倍、つまり1本10万円とかになっちゃう。だから表記を平均重量と曖昧にして許容範囲を広げることは私たちが数千円から2万円程度でラケットを買えるようにするための必須の経済的妥協なんだね。メーカー側にも切実な理由があったんですね。知識として知ると見方が変わります。でもケンジさん、メーカーが個体差を出してしまうなら売る側の卓球ショップは困ったりしないんですか？ここが一番面白いところなんだ。実は販売の現場、プロショップはこのメーカーの個体差という弱点を自分たちの最大の凄技、強みに変えているんだよ。弱点の強みに？どういうことですか？ケンジ、例えば Amazon みたいな大手 EC サイトは箱に入った商品をロボットが自動でピッキングして送るから個体差の選別なんてできないよね。でも卓球か840や国際卓球といった専門ショップは入荷した全ラケットとラバーの重量を電子天秤で1本ずつ計測してデータベース化しているんだ。全品計測、すごい手間ですね。そして顧客に対して 88g の個体を指定買いできるサービスやラバーのカット前実測重量とスポンジコードを計測して組み合わせた時の総重量と重心バランスをシミュレーションして販売するサービスを提供している。
ワールド卓球、卓球王国の取材記事でも、こうした卓球家840のプロショップとしての先進的な取り組みが絶賛されているね。すごい。それならネット通販の価格競争に巻き込まれずに、このお店で相談して買いたいってなりますね。まさにその通り。メーカーは個体差管理の手間をショップに付加価値ビジネスとしてお任せし、自分たちは大量生産に集中する。一方でショップは専門的なフィッティングコンサルタントとして高い利益率と顧客の信頼を得る。メーカーとショップの見事な相互共生関係が成り立っているんだよ。物理的なブレがメーカーとショップの助け合いを生んだなんて感動的です。じゃあマーケティングの視点からはどんなことが見えてくるんですか？マーケティングの観点から見ると、さらに深くて恐ろしい心理メカニズムが見えてくる。みさきちゃん、もし世の中のラケットがデジタルみたいに完全規格化されていて、どの個体を買っても1ミクロンの狂いもなく全く同じ性能だったらどうなると思う？自分に合う重さや厚みを1本見つけたら、次からは同じものをリピート買いするだけで満足しちゃいますね。そうだよね。つまり買い替えや新しい用具の試行錯誤がそこで終わってしまう、ゴールしてしまうんだ。でもスペックが曖昧で個体差という揺らぎが存在することで、消費者の心理には無限の探索動機、つまり用具沼が発生するんだよ。用具沼、卓球経験者がよくハマるあの底なし沼ですね。そう。購入したラケットの打球感にちょっと不満があった時、ユーザーはこのモデルがダメだったではなく、今回の個体は自分の打球感覚と合わなかっただけだ。次はもう少し重い個体を試してみようと解釈して、同じモデルを買い直したり、別のラケットへ移行したりするんだ。外れを引いたからもう一度挑戦しようっていう心理ですね。さらにもっと自分に完璧にフィットする神個体、奇跡の一本があるはずだという確証バイアスが働いて、新製品や高価な特殊素材ラケットを次々と買い試すループにとらわれ続ける。つまり製品説明の曖昧さは、消費者の探求心と購買意欲を永久に刺激し続けるための洗練されたサイレントマーケティングデバイスとして機能しているんだね。うわーメーカーの意図から物理法則、工場の熱プレス、購入者の体験変化、ショップの生き残り戦略、そして私たちの購買審議まで、全部がきれいにつながりました。まとめると、卓球ラケットにおけるスペックの曖昧さや重量、厚みの個体差は、決して品質管理の怠慢や初期不良ではないんだ。天然木材という制御不能な自然素材をベースにしたスポーツを商業的に成り立たせ、市場に活発なエネルギーを生み出し続けるために生まれた、極めて合理的な産業的生存構造なんだよ。曖昧だからダメだって批判するんじゃなくて、自然素材だからこその世界に一本だけの自分のギアとの出会いとして楽しむのが、卓球というスポーツの文化的な深さなんですね。まさにその通り。今回の調査レポートの解説を通じて、皆さんが用具を選ぶ際の新しい視点や深みを感じていただけたら嬉しいです。はい、とっても勉強になりました。それでは本日の解説はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。